時は後漢末期、冷帝の時代、黄巾の乱に続き、西方の領州で関水らの反乱が発生してすでに3年近くが経過していたが、反乱軍の勢力は増大し、金城軍、老成軍を中心に支配地を広げ、10万の兵力を有するに至っていた。一方、黄巾の乱平帝に大きな功績を挙げた不将は、政治の実権を握る宦官の長中らに嫌われ、都洛陽から反乱の渦中にある領州、関陽軍の大使に飛ばされていた。巨州の政府では、志士の公費は人心を得ておらず、加えてその部下で自中の帝宮は汚職がひどく、州の人々の強い反感を買っていた。この状況下、公費は反乱の鎮圧に向かおうとするが、不将は兵士の訓練が不足している上に、人心も離反していることから、性急な軍事行動を慎むよう諌めるも、公費は聞く耳を持たなかった。不将の懸念は正しかった。領州の政府軍内では、公費、帝宮に対する不満が爆発寸前だったのである。巨州の自中を務める帝宮は、志士の公費から政治を委任されていたが、自らの地位を利用して汚職を繰り返しており、領州の人々から恨まれていた。今回の戦の兵糧の手配が揃いました。よし、そのうち半分を長安の市場に運んで売りさばけ。代金は全部俺の屋敷に運べ。はは、いつもの通りですな。そうだ、戦争ほど儲かる商売はないな。ははは。おい、一日の兵糧がこれだけってどういうことだ。これしか食事がなくて、どうやって戦えって言うんだよ。すべこべ言うな。食べるものがないのは民衆も同じだ。たらふく食いたいなら功績を上げてから言え。は、それか、軍の兵糧が少ないから、長期戦は禁止だ。現地に到着したらすぐに総攻撃だぞ。こんなのおかしい。またあの帝宮が兵糧を横流ししているに決まっている。絶対そうだ。帝宮め、州が危機の真っ只中にあるっていうのに、逆に民から絞り取って私腹を肥やすなんて。俺たちこの状態で戦うなんて、命を無駄にするだけじゃねえか。なんであんな奴のためにこんな目に遭わなきゃいけねえんだ。そうだ。もう我慢できねえ。巨州志士の公人地中の帝宮、そしてそのわずかな取り巻きを除き、軍中の人々は皆反乱を起こしたいと考えるに至った。芝、他の帝宮を除かないと我々は賊と戦うことはできません。決起しましょう。俺たちみんな芝についていきます。立ち上がってください。帝宮の悪辣ぶりはわしも我慢できない。しかし今は賊を倒すのが先だぞ。領州を乱しているのは賊ではなく帝宮の方です。我々が倒すべき敵は帝宮です。このままでは到底戦にならない。帝宮が悪の根源であることは明白だが、どうすべきか。同じような現象は軍中のあちこちで起こっていた。法政軍の中心、敵道に到達し、いろいろ反乱軍と対峙した時、ついに返事が起こった。よし、兵糧を無駄にしたくないから明日早速総攻撃だ。今日は兵士を早く休ませよ。ほい、ことを起こすなら今晩しかねえぞ。芝を何とかして説得しよう。芝、もう今しかありません。ってやりましょう。首を縦に振っていただけなければ、我々だけでやるまでですぞ。ご決断を。誰かがやらねばならないことであれば分かった。その罪はわしが引き受けよう。待ってました。皆の者立ち上がれ。目指すは帝宮の首だ。パトーラ兵士たちは陣中で決起した。他の陣営の兵士たちも雪崩を負ったように寝返った。お前たち、自分のやっていることが分かっているのか。お前こそ自らの罪の深さをあの世で思い知れ。こうして領州に災いをまき散らした帝宮は命を落とした。しかし志士の側近である帝宮を殺害する罪は重い。引っ込みがつかなくなった軍の将士たちは、毒クワバサラマレと引き続いて志士の公費まで殺害。ここまですると、もう残された道は対峙している反乱軍への参加しかない。軍中の一部刺繍はお聞きしました。私ももともとは政府に仕えていたもの。これからは共に歩んでいきましょう。政府はすでに道を失っております。我々が代わってより良い領州を作ってまいりましょう。宝将軍、領州の政府軍の将士たちも我々の陣営に加わってくれた。宝将軍が全員の頭目として皆を率いてくれ。おぼ分かったぜ。領州の将士も民衆もみんな集まってきた。もはや無敵だな。俺はこれから合衆将軍と名乗るぞ。これから領州は領州合衆国だな。ははは。都市、このまま関陽軍を攻めれば簡単に手に入るぞ。その次は長安に攻め下ろう。しかし関陽軍大使はあの船陽殿、立派なお方じゃ。なんとか我々の仲間に加わり、この領主を統治していただけないものかな。そうですね。社職を思う気持ちが深いお方ゆえ、賊軍に身を投じるという判断をなさるとはなかなか思えませんが。関陽を攻撃すると不将と戦わねばならなくなることで、関水、馬頭らは複雑な心境であった。
関水軍討伐に向かった政府軍がそのまま寝返ってしまったことで体制はすでに決していた。不将が守る関陽軍には兵力も食料も残されていなかった。府君、賊軍は10万を数えます。天軍もなく到底勝ち目はございません。府君は本軍に着任されて間もなく、今回のことで責任を負う必要はございません。お逃げください。ならぬ。どうして逃げるようなことができようか。関水らの大軍はついに城を包囲した。これで包囲網は完成したが、はてさてどうしたものか。お待ちください。我々からお願いがございます。この時王国、関水の前に現れたのは、王国、関水の軍に参加している強族の騎兵数千人の部隊の総帥であった。どうしたのだ。我々は皆北地軍から参っており、皆船陽殿の手厚い恩恵を受けてまいりました。我々にとって船陽殿は父親も同然、とても攻撃するには忍びません。あのお方を故郷の北地軍まで護送させていただくことをお許しください。お願いします。おう、それはわしも望むところだ。ぜひそのようにしてくれ。こうして関陽の場外に異様な光景が出現した。城を取り囲んでいる数千人の強族の部隊が城壁に向かってひざまずき、高騰し始めたのである。府君、賊軍の中で強族の部隊数千人が高騰し、府君を護送して故郷に返したいと口々に請求しております。わしはこの軍を預かる身である。軍と恩命を共にする以外の選択肢は考えられぬ。それはできないぞ。父上、朝廷は腐敗、混乱し、父の身を朝廷に置くことを許しませんでした。今天下は反乱が起き、私たちの兵力は守り抜くには不十分です。ふるさとの京、子は以前にご恩を賜り、父上を故郷にお送りしたいと申しております。ぜひ彼らの言葉を聞き入れになり、ゆっくりと故郷に帰り、人々を激励し、名君が現れるのを待って助けに行き、天下を救ってください。わかるか。わしは死ななければならないのだ。臣下として最も尊い行為は、慣例にとらわれず節義に合致すること、その次は節操を守ることである。現在、朝廷は乱れているとはいえ、院の中央よりも凶暴ではない。朝廷の俸禄を受けていながら災難を逃れたところで、どこに行くというのか。ここで死ぬ以外にない。お前は才知がある。努力せよ、努力せよ。不官はむせびなき言葉が出なくなり、左右の人たちは皆涙を流したという。不将は強族からの請求も拒絶し、この地で命を捨てる覚悟を周囲に示したのである。不将の拒絶を受け、関水、王国、馬頭は協議した。もう領主は我々の手に落ちたのも同じだが、ここから先に進むには優れた指導者を得なければならないと思うんだ。王さん、ハンさんがいるじゃないか。何の問題があるんだい。俺はただの武人に過ぎない。将軍にはなれても王子覇者になる器じゃねえ。俺も高蓮にすらなってねえし、名族の出身でもない。俺じゃあ人々はついてこない。参謀になるのがせいぜいだ。なんとか船陽殿に我々の指導者になってほしい。その下で俺たちは終没、鎮平になれば天下を手に入れることもできるじゃないか。あのお方であれば、領主の詩人も民衆も強族も皆今の腐った漢の朝廷を捨て進んで従うだろう。しかしあのお方を説得するのは難しいよな。俺たちでは釣り合わない。君主経験者とかで、よし、高度のお呼びでしょうか。主戦大使を務めた貴殿であれば不難用と釣り合うであろう。城内に赴き、投降を説得してきてほしいのだ。わかりました。全力を尽くします。何の用事であるか。投降を進めに来たのであれば無駄だぞ。もはや勝ち負けは明白です。先に事を起こした者は、上は覇王の業を成し遂げることができ、下はいい。両将の功績を達成できます。変化はもはや漢のものではありません。府君は我々の指導者になっていただけませんか。あなたは皇帝が自ら任命した大臣ではないか。どうして逆に賊のために遊説するのか。今すぐ退出されよ。さもないとその首と体が離れることになるぞ。おっと。すべての勧告を拒絶した不将は、軍勢を率いて王国、関水軍に出撃した。よし、かかれ。城門を開いて突っ込んできたぜ。それが本人の願いならやむを得ない。しばし激戦が繰り広げられたが、所詮多勢に備前。不将は戦いの中で散り、関陽軍は陥落した。平定をはじめとする洛陽の朝廷は不将の忠義に心を動かされ、彼に創設公という送り名を送った。不将の子の不官は後に義の不風大衆。その子の不言は義から真にかけての迷信、文学者として知られる。一方で王国、関水、馬頭らの反乱軍は、明確な指導者を欠く状態でありながら、領州主要部を支配する大勢力に成長したのである。赤丸です。不将が亡くなったのは中平4年。このわずか2年後には霊帝が崩御し、董卓が権力を握り、漢の支配秩序は崩壊します。
もし不将がこの時一旦故郷に帰り、数年後に再びこの領州で立ち上がれば、中国西北部の人々はこぞって不将に従ったでしょうし、そうすれば漢の検定を守り、官室を支える存在になるのは曹操でなく不将であった可能性もないとは言えません。この優れた人物がここで命を捨ててしまい、三国演義に登場することもなかったことはとても残念に思います。挙州の戦乱を長らく扱ってきましたが、次回からは一旦領州を離れ、都の洛陽、そしてその他の地域での新しい動きを紹介します。今後も中国の歴史を中心とした動画を上げていきますので、この動画がいいと思った方は、チャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。